ろんな戦略を考える中に必ずターゲットっていうものを定めなければいけないんですね。それを怠るとなんとなくこう曖昧な意見が出たり曖昧なプログラムが出来上がったり曖昧な対応になってしまう。それを防ぐためにはこれきちんと議論しなきゃいけないっていう中でこの議論っていうのをすべきだと思います。ついでにさっき横にこう例えば横取りだったらっていうあれを出していただけると皆さん分かりますか。パワーのアニメーションにハマった前回やるかもしれないついたら私ハマってました。ドマンとか感じですね。これが一応例えば横浜に置き換えたらということでちょっと作っていただいたと思います。今までのところでね、質問用紙もないので片付けちゃったんですよ。片付けました。すいません。それから山田さんに質問、これ置いておきます。すいません。あとはですね、いろいろ、お質問いただいて何も答えないというわけにはいきませんので、少しずつ答えお願いしたいんですけれど、ものすごくじゃあ答えやすい質問かな。今までのお話はちょっと離れます。はい、トリエンナーレの収支は黒字になりますかというちょっとわからないですけど、実際に今回愛知トリエンナーレで最初先テーマを話しましたよね。それで難しすぎてわからないだろうとか硬すぎるんじゃないかとおっしゃってた方が多かったんですけれども、実際来てくださるとわかるのがやっぱりこう真剣に作品を作ってあるだとかその底にまつわる作品が来てるっていうなんかこう真っ当な感じが好きって言ってくださる方も非常に多いのと、実際こう改めてアートを通じて震災でカタストロフってい う大災害のことを考える機会ってなかったから、このしっかりしたテーマ設定があってくれてよかったっていう人がすごく実は多くて、集客は非常に伸びてるんですよ。実はで黒字化まではちょっと私正直あんまりそうですね、黒字化の考え方何をして黒字でよかったのか、ね、そうですよね。だからそういう意味で反応という言葉の言葉でやっぱり量と質ってありますよね。その数字的に実際いくつになるかって私も正直わからないところありますし、多分会場ごとにこう密着になってみんなカウントしてるんで非常にある種曖昧なものだと思うんです。一方でこう質をどう測るかっていうことを考えた場合、例えばコメントシート今までなかったとか言いやんですよね。実際に思ったようにその震災だけじゃなかったとか、そういうなんかもう分かりやすいところからいろんなコメントが来てますね。それで、対応でやっぱり複雑な悪いところの批判とかも来ますので、そういう意味でアートの作品が分からないのでどういうふうにして返してもいいのかとかね、やっぱそういうのも質問としてあるんですけれど、それはちょっとね、いろんな方法を通してやるしかないなと思います。今回の展覧会、分からないアートっていうよりかは特に美術館の方に対しては、体感的に分かるものも多いですし、実際にその、なんていうんでしょう、解説書はあんまりちょっと文字が小さくてよくないんですけど、非常に多くの人が説明しようとしている意思があるので、聞けば答えが返ってくるっていう状況に今前回になっているっていう。そうですね。僕一泊で見たんですけれど、多分もう一日いればちょっと落ち着いてくる。そうですね。2泊3日かなと思いましたね。そこは出て2泊3日で足が痛くなかったら回ったんですけど、あんまり。それからですね、大体これ少しの形で、これはなんか、菊池さんのお仕事についての質問で、コミュニティデザイナーというお仕事についてなんですけど、これ例えば今回は日本で愛知と県内で関わるお仕事をしていらっしゃるんですが、例えば他のケースで言うと、どういう、例えば日本を想定して、どういうこの仕事が今後発生するだろうという、なんかそういう、今回関わってみて、実は私も実
にしきれている部分があるんですが、やっぱりこうアートっていうものはただ美術館展覧会で作品で見るものではないっていうことって、アート的な考え方とか、それクリエイティブ性であるものとか、そのアートっていうものが実はちょっとした工夫がアートだったりするとか、そういうことを伝えられるような、やっぱりそのアイドル地域っていうものを結ぶアートっていうのは実際にやってみたいなっていうのはありますね。ただやってる団体も多いんですけど、まずやっぱりこう作品ありきところっていうのが私の印象としてあって、そうじゃなくてやっぱりこう人がいるから出来上がるっていう、その人のところを特化した仕事を取っていったら、これあのアートと街づくりって出てるんですけど、はい、アートと街づくり、はい、これ例えば私が仕事してる小金町とかいうのはもろこれになるんですけれど、例えば横浜にいながらこのコンセプトを直接持ってるかっていうとですね、そういうわけでもないのかなと。で、それは間接的にですが、こうやってサポーターという形でいろんな方が関わることによって作り出せるというような、そういう状況にある。ですからその辺はですね、これ毎回そうなんですけど、サポーターさん、まあ、ボランティアという言葉でもよろしいんですけれど、役割がなかなか決まらないというのが毎回の状況がありましてですね、その辺の関係づくりっていうかな、多分愛知の場合はかなり時間をかけてそれをやっていかれたから、さっきのメニューがたくさんあるっていう状況。そうですね、具体的にそういうなんか贅沢なためは実は全然ないんですよ。要するにもうこれだけの人がさ集まってて、はい、参加意思を表明していくっていうのは確かにすると素晴らしいことなんですね、はい、逆に愛知トレーナーの場合は私も今回その意気ごとに変わっていて、継続されたところでやっぱりこう欠けていた部分っていうのが非常に強かったので、はい、今回改めてその私の仕事の中にガイドさんと直接話していろんなことを計画するんですけども、いかにこの選択として落とし込んでいって次回残すかっていうのが私の業務の一つなんですね。その中で一番思っているところは、やっぱり今回本気でこう参加をしてくださる人にどうやったら自分たちの活動を続けられるかっていうのを外の中でどうしたらいいかっていうことを書き留めてるんですね。例えば外の場合でしたら、先ほどもあったように地域でこう組織にしないで、もうある種こうモーターラティブなところで収めておきながら活動するっていうのが結構大切なんですよ。大きくしすぎると管理をしてあげるから、そうすると面倒くさくなるんですよ。そうすると続かないって当たり前ですよね。それを避けると、そういう形でこうふんわりしたものを3年間継続する。一方でさっきちょっと分かりにくいみたいな、会場運営とリーダーとかあったじゃないですか。あそこがまさにあって、それ実際前回そうだったから今回もそうだっていうだけなんですよ。で今回私がその審査のボランティアの面接とか今回の関わる時にあたって、これは消せないのかって言ったんですね。リーダーっていうのは後から消えるもんじゃないかってちょっと当たり前の話を実際したんですけど、いやこれは業務家の自分的にできませんと。でこの理由は多分みんなそれぞれあるんですよ。じゃあそこをもし変えられるとしたら変えますよね。でそこを私は変えるべきだっていうことと、そのじゃあ変えた時のオータルティブなそのやり方っていうものを残すっていうことをやるっていうことが大切だと思っていて、それをすることによって次へ関わる人、実際今回サポーターズグループっていうのがもし確立されるのであれば、その人たちがやりやすいことを作るっていうことは、そうですね、はい、今とかあれですか、次回もひょっとしたら関わるかもしれないっていう、ちょっとそこ多分その話するとこれじゃなくて、あ、そうか